た入った。じゃあ。はいはい違うでしょ。はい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 。さっき言ったね。オッケー。箱に当たる日は横目で眺めて、そっと陰る木の根に一人で膨らめてた。積もるため息を吹き払うように、そんな私を君が見つけてくれたんだ。歌えてるんだけど、そう、その両方のようなぬくもりを全部君に見えなかった。はい、サビどうぞ。はいはい。桜風に踊る空、君と出会ったこの場所で、どれくらい今まで触れたこと分かってるから、はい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 、いい曲やん。いいじゃん。はい。追い風を受けて止まらない日々も、そっとくじけそうになって心が渦巻いた。積もるため息でまた泣きかけても、温かな手でずっと支えてくれたんだ。ほら耳を澄ませば、一人じゃないから。はい、あげる。どこ手で心が閉じても、君が背中を押してくれたよね。春のつぼみから花開くお前酔いすぎだろ。笑い合おうね。ここ好きよ。これでいい。桜が年に踊る空、君と出会ったこの場所で、どれくらいの思い出ぎゅっと溢れそうになるかな。君と描くこの花は未来もきっと残るから、汗をかいた分はそうさ強くなれるんだ。意地を張って恥をかいていじけたって、それでも君がそばで見守ってくれたから、ありがとうだよ。でんでんでんだ。なんかこれさ、エモすぎね、うん、マジで。いいでしょ、うん、君と出会えたこの空、これからもっと咲かせるよ。じゃらんだ。泣きそうになっちゃうよこれ。うそ、泣きな。泣きそうになっちゃうぐらいエモ曲じゃね。でもさ、うさなさん絶対エモ曲恥ずかしくて歌えないだろ。ね、それは思う。自分でもわかる。ねえ、みこさんあんまり想像できないわ。